ナルトというアニメ知ってる？いや、そのアニメのオープニングがすごく良くて。聞きたいの？よし、歌ってあげるよ。羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは青い青いあの空。悲しみはまだ覚えられず、切なさは今掴み始めた。あなたへと抱くこの感情も今言葉に変わってく。未知なる世界の夢から目覚めて